ツパイナップルナイタービッグベアーズカップ5日間にわたる戦いはいよいよファイナル優勝戦です。出走メンバー1号艇山口の白井英治、2号艇愛知の前田翔、3号艇香川の松尾香奈美、4号艇愛知の北川淳二、5号艇福岡の木下大輔、6号艇福岡の枝尾勝です。インは1号艇白井英治です。若松の優勝戦4月に続き再びここポールポジションです。2コース2号艇前田翔、前走地からの連続優出、自身2回目の優勝をかけて、3コース本番も4号艇北川淳二、安定のスタート力と旋回力、若松初制覇を狙います。4コース本番スローの行きです。3号艇松尾香奈美、ただいま5連勝中、自身2回目の優勝をかけて、1二田4三ここまでスロー、本番2艇引っ張ります。5コース角、地元5号艇木下大輔、そして大外6コース、気力上向きさました大外からの勝負、6号艇枝尾勝、進入インから1番2番4番3番5番6番、スタートしました優勝戦の第12レース5号艇6号艇がいいスタートです。最終1幕の攻防、逃げる1号艇の白井、まくっていく4号艇の北川、内から5番2番と向こう正面先頭逃げています。1号艇白井英治です。スタートは前提正常でした。先頭1号艇の白井英治、その後ろ2番手は2番5番さらには6番4番、競り合い2枠1号艇白井トップ、続いて6号艇の枝尾が回って内から2番5番、ホーム直線コース2番手の争いは2号艇の前田翔が一歩前、内側追走5号艇の木下、アウトから6号艇の枝尾。レースは2周1幕、先頭1号艇の白井英治、2番手は5号艇の木下に対して内から2号艇の前田、握った6号艇の枝尾。さあバック側2番手は2号艇の前田翔、少し僅差で5番6番が並走、その後ろは4番3番です。レースは2周2幕の旋回、先頭1号艇の白井トップ旋回、2番手2号艇の前田、そして3番手5号艇の木下が先行、そのままリードを広げました。3番手は5号艇の木下大輔です。レースは最終1幕の旋回です。優勝戦第12レース、先頭は1号艇白井英治、今トップで最後のバックへ、2番手は2号艇の前田翔、3番手5号艇の木下大輔です。最終バック上位の3艇は1番2番5番、1双子の3連単のオッズは 16.8 倍です。ラストターンマーク、先頭に向かうのは1号艇の白井英治、若松は7回目、通算114回目の優勝、そして今年これがなんと7回目の優勝へと向かいます。まもなく優勝戦12レース、先頭1番白井、先頭ゴールイン、2番前田ゴールイン、5番木下ゴールイン、6番枝尾ゴールイン、4番北川ゴールイン、3番松尾ゴールイン。